の軽い男性、案内してもらうと。こいつです。国は何ですか？これはですね、タカアシガニの楽器です。沼津の沼人4人目は北川和樹さんです。こちらはですね、オーストラリアの金管楽器のディジュリドゥっていうね、楽器で、僕は制作者と奏者をやってて、そのアイデアを生かして高橋ガニで楽器を作ったらこうなる。ディジュリドゥと言いますのは先住民族アボリジニが使う楽器。1000年以上前から伝わる由緒ある楽器です。北川さんはライブや芸術祭などで活躍するプロの演奏者。5年前に移住して音楽を生か